皆さん、こんにちは。もう9月になりましたので、おせちの早期予約始まっております。もう早いでございますね。1日がすごく早い。これはね、ババアあるあるです。単純に。これね、年がね、ババアなほど、スピード感早いでございます。多分、ものすごく早いと思います。で、これはバタミの、こっち世界のちびのすけの方のアカウントの方で、ねじねじ言ってますんで、私ね、もうね、トラウマでね、おせちとかもう本当なんかもう、もう言いたいことがいっぱいありすぎて、まあ分かる人は分かっていただけると思うんだけど、ものすごいなんかあったわけですよ。大勘違いの変なやつ。もうね、もうちょっと本当にもう何回もいろん、何回も同じこと言って、で結論。相談するじゃん。なんかこう自分、ね、おせちってさ、こんなんでいい？金ないんじゃないですか。金ないんじゃないですか。もうそれに尽きるんだよ。金ないんですよ。とか、そんな感じだった。もういろんな人になんか言ったよ。やっぱトラウマはさ、どんどん克服していくから、もうそろそろ忘れなきゃいけないんだけど、やっぱ毎日思ってるわけじゃないんだけどさ、ピンポイントこういうカタログとかもらって、もうワタミっていうだけでもなんかもう本当に思い出しちゃうんだよ。スイッチ入っちゃうんだよ。もうなんかさ、こう幸せが薄い人ほど、幸せ感が薄い人ほど、こういうイベント張り切るよねっていう感じ。別に正月だからこれを食わなきゃいけないっていう、そういうもうあれをやめようよみたいな。多分私の時代で、年代で、おそらくもうこのおせちに対しての価値観がもうぶっ壊れてる感じ。で、私よりもババアの人たちはおせちに憧れてるのか。あ、でも賢い人はコスパ考えると、あと健康面とか考えると、これはなって思うよ。あとはなんかすごい、なんか、幸薄い人は、こういう、だ子供の頃にこういうの食べたことがないとか、家族でこういう、これがあるからとかってやって、いやでも一番迷惑なのは、ど素人の料理がうまくないババアが、子供の分も作ったとか言って、子供がもちろん成人して、家庭があるね。まずこれね、子供でも学生だったら学生で、なんか、帰省できないから、おせちを、とか、お弁当みたいな感じ。いや、でも迷惑だな。いや、なんか、うちは、母親があんまり料理うまくなかったんで、もうあんまなんかこういうのを張り切って作られてもさ、迷惑だからさ、もう、早々に、なんていうのかな、正月のおせちというものはですね、もう買ってくるっていうか、あんじゃん、デパートの外商の人が来て、売るとかですね。で、まあ、住まいが神奈川とかだと、やっぱ中華おせちとかだった。うちはね、もう何回も聞いたよとか、あ、見たよ、知ってるよっていう人いるかもしれないけど、うちはね、おせちは、重慶のおせちでしたね。5万ぐらいのやつ。で、なんか、これじゃなかった。もうこういうなんか、うわ、ザ、和食みたいな感じのじゃなくて、なんかもう、あ、こ、こ、なんか、五段重とかじゃなくて、なんか、でっかい丸いやつで、ちょっと重慶のおせち、調べて5万ぐらいの重慶のおせち。あれも多分プライスレスだから、5万ぐらいのおせちってそんなにすごい一番上のランクじゃなくて、まあ、上から2、3番ぐらいのさ、3番手ぐらいのやつだと思うの。単純に家族の数がそんなにいないから、どうだろう、いないからっていうのかな。なんとも言えないな。個人情報になるんで、そのなんかね、状態をさ、言うのもあれなんで、家族がじゃ全員集まるかっつったら、どうなんだろう。いや、でもそんなんか、なんか、とにかくね、親はね、正月に向けてファンキーに買い物しすぎてる。た、
してた感じ。なんか、ここぞとばかりに、なんか、なんだろう。市場みたいな、なんか横浜になんかに市場みたいなのがあって、そこでなんかでっかいマグロのを買ってくるとか、ウニとかイクラとかの高いやつをここぞとばかりに買ってきて、どれくらい30万くらい買ってくるのかな、持っていけないから弟引き連れていく感じで、私はもう完全に蚊帳の外、もうこうあーっていう感じで、あーってまたどうしたんだ、でっかいタラバガニのでっかいやつとかさ、毛ガニとかさ、あーっていう、もうすぐ30万とかいくからさ、でもうそんな感じでございますよ。それで正月前になんかこう、とにかくでっかいマグロみたいなの買ってくるんで、そのなんかこう、なんだろう、で正月に向けていいところは正月に食べようみたいな、悪いところはもう30日ぐらいからなんかもう前夜祭が始まってるみたいな感じで、こうトロカマだから、なんか皮についてるさ、あれをカカってやって食べるとか、あとなんかこう形が悪い、こうお皿みたいななんかによそってで食べる、だから冷凍で無計画に買ってくるから冷凍庫にも入りきれないカニがもうその前段階か30日ぐらいから食べ始める、だいたい買ってくるのが30日ぐらいで、31日は何も しなかったような気がするんで、なんかなで、なんかで中華おせちだったよ、でアワビとかさ入ってるやつで、あれがもうあんま好きじゃなくてさ、なんか角煮とかさ、もうあ、みたいな、うちので親のさ作るさ、なんか大根の煮物が、もう大根の煮物すごく美味しくできたのとか言って言うんだけどさ、なんかその原材料費とか全然考えてないから、ものすごい感じのなんか煮物ができるんですよね。大根を、たかが大根を煮るために、まあプリマハムじゃなくて、確か鎌倉ハムだ、大倉山だっけ、なんかよくわかんないけど、なんかあんじゃん、角煮のやつパックになって、プリマあるでしょ、角煮の、あれ見るたびに思い出すんだよ。あれを3パックぐらい入れて、大根普通に煮て、そこに角煮を3パックぐらい、あれ、1個300いくらするんだよ、プリマで。プリマで300円だから、多分あれ、鎌倉ハムとかってなってくると500円ぐらいだと思うんだよ。あれを3パックぐらい、普通に茹でた、あれに投入して、で、できたやつが最高に美味しい。大絶賛して、すごいなんかもう、いや、それお金、どんだけ、いや、それをさ、笑顔でさ、なんか、笑顔で過ごしてられる、父親がすごかったな、みたいな。いやー、絶対一緒に暮らしたくないって思った。でも、早々と家を出ようと思ったから、だからあれくらいね、親がドキュンじゃないと、帰省中みたいになっちゃうんだって。あれ、帰省中になったら大変でしょ？もし、お父さんが亡くなったら、ドキュンなお母さんを、ね、育てるじゃないけどさ、引き継がなきゃいけないわけじゃん。もう絶対嫌だとか思って、そこでだもんな、家。そういう感覚がね、必要なんだよ。だから、ある意味ね、すごくいい教育だったんじゃないのっていう思う。で、一定層ね、親が飯まずっていう友達もいたんで、で、その代わりになんかおばあちゃんがご飯作ってたとか、代わりの代打がうちはいたんで、その代打の、代打にいろいろ、まあでも教えてもらったかって言ったら、私はあんま教えてもらってなかったような気がする、別に。代打を見て育ったみたいな感じなんで、まあでも、後々なんか資格があった方が分かりやすいかなと思って、なんかこう、いいかなと思って、自分で、ダブルワーク、
ダブルバックじゃねえな。学校行きながら、もう一個学校行くやつ。で、資格取りまくってたんですけど、で、昨日も話したようにですね、ある、なんかこう、ある時取り憑かれたみたいに資格を取りまくったんですよ。学校に行きまくりたい時期。お金がないと学校も行けないんで、専門学校ってむっちゃお金かかるんで、で、親の家からは速攻出て、一発自分で当てて、それでなんかお金を手にして、そのお金で何をしようって考えたときに、まずすぐ来るのが生命保険の、どうぞ、生命保険のね、おばちゃんが、来んだよ、保険のおばちゃんが、不思議と。だからもう二十歳前から保険、3個ぐらいなんかもう、うん、家にずっと いて仕事してたりとかすると、保険のおばちゃんが唯一のなんか話し相手みたいになってくると、なんかね、入らざるを得なくなっちゃったりとかして、なんか、マックス何本か、で、5万ぐらい月に保険入ってたような気がする。なんか、すげえ若い時に、もう本当無駄だったな、みたいな。でもまあ、あれはしょうがないかな、みたいな。でもなんか保険のおばちゃん、結構、すごいなんか、短いスパンでコロコロ変わった時期があったんで、あれは多分ね、で、前任のなんとかが移転でとか言うんじゃなくて、皆さん亡くなって3、4人ぐらい変わって、あと、なんか、こう仕事を辞めてっていう人よりも、3人ぐらいが亡くなってるんで、まあそれはむちゃくちゃ私が若い時に入った保険だから、もうもちろん、その時におばちゃんなんだから、でも若いよな。やっぱ外で働いてると寿命がやっぱり縮まるのかなとか、なんか、で、あと命の大切さを知ってる短命家系の人は、早く亡くなるから、で、その時の保険のありがたみが分かってんのかなとか、なんか自分で考えることがちょっとあります。で、うちはで、私はですね、小学校の受験とか、幼稚園の受験とか、そういうのが、得意というか、ハマったりとかしたので、こう、おせちとかの、まあ、受験、特に小学校受験の場合は、幼稚園受験は、面接、なども、親の査定が子供の査定みたいになってくるんで、もう単純にお金持ちで、単純にもう学歴が、両方ともその出身校だったら、もう幼稚園から攻めた方が、楽勉強し、子供が小学校受験のあれを2年ぐらいやらなくて済むんで、だいたいその年少3歳児クラスぐらいから始まって3、4、5とで通う感じで、お受験の勉強とかしようとすると、結構あれね、無駄に湯水のごとくお金を使わなきゃいけないので、それがやっぱり短い期間なほど短期間でお金を湯水のように使う傾向があるので、3年通ってる人は、まあ、ゆるーく平坦にこう、お金を使って、2年間の人は、まあ、こう、まあまあ、それなりに。3年の人は、その、結局、3年分を、その、短期間でお金に使うっていう、ね。もう、マジにあの世界は、お金。もう、何にでもお金。何なのっていうさ、あれだよ。なんか、ちょっとした、あれも、ホールかなんかでさ、公園、会みたいな感じで、もう何の脈略もないような話をして、で、なんか願書の書き方講座とか言って、人を集めて、で、もうその願書の書き方講座5万とか、まあ、5万ぐらいだったらまだいいけどさ、10万ぐらいかかったらどうだったかな、まあ、その組織にも寄ったりとかするんだけど、まあなんか模試とかそういうやつとかだけでも、なんか3万とかさ、したりとかするんで、ってマジプライスレスなところがあるんで、で、入学金とかもね、10万とかね、いやー、それ学校に入る前の段階で かなり過酷なことをして、で、受験に、やっぱり一番必須なのは、なんていうのかな、足し算とか引き算ができるとか、あと、なんていうのかな、こうひらがなとかカタカナとか漢字が書けるとか、そういうものではなくて、なんかの柔らか頭軸に出てくるような、なんかこう積み木で何個あるかとか、なんかこう、ちょっと変な
問題が多かったりとか、あとは愛子さまのいじめ問題ぐらいから、すごい行動観察とか、そういうことがですね、重要になってきて、まあ、どんなに金持ちでも、荒くれた人を取っちゃうと、ちょっと本当にめんどくさいぞっていうのが、あった。だから乱暴な人はちょっと無理みたいな、お金はだけじゃないっていうさ、スタンスになってきてて、で、やっぱ一番重要なのは、四季の行事とか、四季の食べ物とか、季節のこととか、まあそういうことが、だから季節の辞典とかね、あるんですよ、そういうのが。四季が結構重要で、おせちとかも結構重要で、これがバッチリかって言ったらこれっていうか、だから何がどう意味があって、こう置いてあるのかっていうね、この黒豆の意味、田作りの意味、数の子の意味とか、あとはこう、今だったら、秋とかだと意外とこう季節的になんかカードみたいなのがあって、そのカードを秋だったら秋のところにこう持っていく。でも実際の受験でそれをやるかって言ったら、またこれが不思議な世界で、実際受験を、ね、受験の何が出たかっていうのは親とか、そう、塾とかに全く公開されてないので、だ受験の問題集とかって言っても、あれ完全ななんか予想でしかなくて、その情報を知るために、お受験終わった幼稚園児を、こう、受験ね、したらすぐに、その受験塾に呼んで、もう手厚く、もうお茶とケーキとかアイスクリームのハーゲンダッツのいいやつを、こう、振る舞って、どんな問題だったのって、聞き取り調査だよ。聞き取り調査。どんな問題が、あれなの、もう総出で。で、受験の、出口調査みたいなやつとか、あれが多分ね、一番マックスで忙しい、受験塾の先生のお仕事だと思います。問題を聞き出す。子供から聞き出す。で、出口調査。なんだろう、あれ、受験の時に、なんであれ、あんなに、なんか、とにかくその、受験が終わると問題をっていう、だいたいこの9月、10月ぐらい、そう、私立の受験って9月が、神奈川の方が東京よりも早くて、東京の人はもう東京だけで攻めるからいいとしても、まあでも東京でも神奈川も攻めるか。東京、神奈川、千葉、埼玉ぐらいだったら、まあ、そこら辺の首都圏の受験みたいになってくるから、大体神奈川とか、私、千葉、埼玉全然わかんないんだけど、神奈川県民が千葉、埼玉に行くことはまずなくて、だから千葉県民も多分神奈川、埼玉に行くことなくて、埼玉もやっぱり千葉、神奈川に来ることはないみたいな、そんな感じの、あれで東京中心になっていくと思うんですが、なんか9月ぐらいから面接が始まって、神奈川の面接が始まって、10月ぐらいに、私立の面接で、神奈川の受験が10月で、11月の、連休の時、なんで11月の初っ端の連休の時に、もう大本命の東京の、首都圏の東京の、学校の受験。そして、その後11月、多分11月中ずっとね、すさまじく人気の学校は、慶応とか、青学かどうかな、青学は、一週間なんとかな、倍率が高くて人気がすごい、来るっていうような学校は、慶応とかだと、もう、2、3週間ずっと、試験って言っても、慶応の場合は、1日完結で行動観察だったと思う。なんかもうあれは多分願書で決まるんじゃないかなと。まあでもそこら辺はもう時代の変遷とかもあって、最近はオンラインで学費とかも納めるか、学費っていうか試験のお金とか、
出したりとか、オンラインで、願書出したりとかする時代になってきてから、もう私はただの化石ババアになっているっていうわけ。だってもう、うちの子供でしたら、11歳だと、もう今5年でしょ？小学校5年ってことはもう6年前とかの段階なんで、もううちのちびすけの時にはもうすでに、一部の学校が、あれでした、お金はね、振り込みとか、コンビニ払いとかで、受験料ね。で、願書は、あれよ。パソコンなんていうのかな、願書が、だからもう、手で書かなくて済むっていう。あれのために、一生懸命字をきれいに書くとかさ、やるとか、あれとその受験料を持っていくときに、こうその学校によっては3万円ってところも、切りがよく3万円ってところもあれば、2万2000円とか2万5000円だったりとかするところの、わざわざこうお金をさ、ピン札にさ、変えてきたりとか、もう親は相当なんか眉唾な情報でさ、振り回されるような感じなんですが、これを見てですね、見て。私のトラウマは、その受験のトラウマというよりは、そのなんか重箱の中にね、マグロみたいなやつとか、な、マグロの、なんだ、赤、なんだろう、あれは、だからもうわかんない、本人に聞かないと、たださ、どやーみたいな感じでさ、厳しいって、うせち、全部お金使わないで、うせちみたいな。何の自慢なんだよって、もう正月からケチくせえなとかから始まって、中身なんかもうものすごくなんか私はもう、お前のための全辛口かよ、みたいな。もう一つ一つもう文句ばっかり言ってましたね。この、なんだろう、世界というか、その、親が割と、なんかこう、まあだからあれだよね。貧乏な人のおせちって、イメージでさ、いかにさ、何か自慢したいのかわかんないんだよ。関西人って安い買い物した時に自慢するとか、あれ、で、関東の人はそれ全然通じないから、すごくいいものを買ったりとか、ブランドの一点物を買った時に自慢するのが関東人で、本当の金持ちって自慢しないのが、もうあれだからさ、もう自慢してる時点で、もうなんだこいつって思うんだけど、それでもわかんないでさ、マウント取ってくる変な人がいるから、もう困っちゃうんだよね。だからといってじゃあ、あなたがやってることは、せこいですよって、なんか人を集めてさ、自分の分はタダにしようみたいなさ、あとなんこれスペシャルサンクス鎌倉パスタ、で今日はですね、私のその愚痴をねちねち喋るために、あれしたわけじゃなくて、単純に月曜日なんで当選品はパンパシフィックインターナショナルホールディングス、パンパシ来た、パンパシってわかります、ドンキの会社ですね。ドンキの、ドンキです、ドンキ。パンパシフィック。PPIH。ドンキ。招集通知とかがたっぷり来てるんですけど、今日来たよ。明治記念館？なんだ？どこでやるの？明治記念館？あ、明治記念館って、はいはい、信濃町の、はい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 、信濃町のこっち、私ね、信濃町って言ったら、慶応義塾病院の方の、あっち側の千駄ヶ谷の方にね、仕事場があったりとか、スタジオがあったりとかしてたので、あっちの方行くんだけど、あっちの方に行く途中に、なんかね、大きいね、信濃町とか界隈を牛耳ってる宗教の、大きい施設があって、ものすごいなんかね、帰りが夜になるんだけど、すごいなって、職員っていうかあれ、ボランティアでやってるみたいなことを聞いて、よくあんなことを、ただで朝から晩までできるなって、行きの時も、なんか交通整理をしてる人とかもう行き交う人々がいたりとかして、で帰りの時も雨の時ももう人がこう働きありのように働いてるっていう光景を、でね、なんかね、
そう、私は無宗教なんであれなんでだけど、なんかね、ちょっとね、電飾が多分ね、光の照度が高いような気がするんだよね。なんかもう、私がそのスタジオに通ってる時って、あんまりあっち側ってね、電気こうこうとついてない暗いところだったんで、なんか、そこの施設だけがむちゃくちゃ明るく感じたような気がして、なんかこう、なんか、ひたすら怖いなっていうイメージしかなかったんです。で、そのなんかこう、私は逆になんか宗教とか言うと怖いなっていうイメージしかなかったんですが、なんかほら、特に一番なんかつかみどころがなくて怖かったのが、幸福の科学だったんですけど、幸福の科学の暴露をしてる YouTube の、を見てから、私は、ね、幸福の科学広報チャンネルとか登録してるけど、別に幸福の科学とか進行してないから、ただ単純に、ゆくにさんが見たいだけだったっていう、ただそれだけです。ちょうど私なんかの年代あるあるで、こう、よくにさん、すごいなっていうさ、なんかただそれだけなので、勘違いしないでください。なんだろう、登録チャンネル見れるのかわかんないけど、勘違いされたら嫌だな、みたいな。あと、ほら、岡山とかのさ、大黒天とかの、総会とか行ったりとかするからさ、なんか、密かに幸福の科学の信者なんじゃないかぐらいに思われたら嫌だな、的な。全く関係ないです。もう宗教に関しては怖いイメージしか全くなかったんで、なんかで、うちも、だから、親とかと割とドキュンでいろんなところでお金を使ってるけど、宗教で壺を買うとかはなかった。ただ、西海屋の外商の人に弱くて、いやなんか全然さ、なんか欲しいものもなくて、そんなすごい富豪でもないのに、なんかこう外商の人が来ると、なんかこう何かしら買わなきゃいけなくて、親が結構なんかこう、とか悩んで、いやもう何もいらないじゃんって思うけど、なんかこう、そこら辺はね、日本の訪問販売みたいな感じで、こう家のところまで来られちゃうと、ただで返すわけにいかないみたいな、そういうね、葛藤のある程度の家なので、でももうなんかほら、いろんなものをさ、売りに来るんだけど、結局、何も欲しくない、あんま買えない。わけじゃないだろうけど、でも子供がいるわけだからさ、そんなファンキーに使えるわけでもないっていう感じでさ、なんか10万ぐらいの幼児入れを買ったとか、わけわかんないよ、なんで10万の幼児入れ買ってんだよみたいな。あとはなんかね、親と呼ばれるじゃん、まだクリスマス時期にもはっと思い出すんだけど、ロイヤルコペンハーゲンのイヤープレートを毎年買ってた。どうすんだ？飾る皿？いや、私が見たときはまだそんな数じゃ、あれ年々増えていくわけじゃん。まあ、どうすんだろう？まあ、10枚くらい飾ってる分にはまあいいかもしれないけど、その時期になったか、飾るとかだったらいいけどさ、あれ、何十年あれ続けてんだろう？ってやめたのかな？離脱したのかな？離脱っていうかまだあんのかな？コペンハーゲンのイヤープレートみたいなやつ。あれだってそれしかさ、ないじゃん。飾る以外の目的で使わないじゃん。で、今こう、これを開けながら喋ってるこれがですね、これ片栗粉さんのからなんか来たみたいで、片栗粉って書いてあります。なんだろう。なんか来たよ。片栗粉さん。なんか特殊な封筒で、これ、なんか何、なんだろうこれ。なんかプチプチ。入りの、これ多分片栗粉さん開封の儀やれって言うからさ、プチプチ入りの中でプチプチが入ってるっていう、なんか見つけたんだな。あ、ハリネズミだ。ぜひ片栗粉さんに、ハリネズミはなんかね、もうね、結構流行ってるんで、でも私は全然こう、ウィンドウショッピングみたいなことはしないので、ハリネズミグッズは実に、ありがたい。ですが、うずらもぜひ探してください。うずらはないんだよ。本当に。
うずらグッズはね、ない。まだブレイク前だと思うんだよ、うずら。うちの。ハリネズミはいないと、なんかもう、私が買う前は全然そんな、ハリネズミがメジャーじゃないんだ。これ、これ何？ティッシュと、あれか、ハンカチ入れか。ティッシュとハンカチ。あ、だって、なんで私こんなに激しく受験の話をしてるかっていうと、昨日ね、夜中中さ、掃除してた人がいたのよ。うん。なんかそれを見ながら私も掃除しようとか、ものすごかったよ。朝ね、7時ぐらいまで掃除してたから、いや、なんであんなここ掃除ができるんだろうって。いや、なんか可愛いお姉さんっていうか、女の人で、で、その人が、掃除好きなんですって。でも、掃除好きとか言ったって、絶対そんなのあれでしょ。男に多分あれしてるだけでしょ、俺掃除好きって言って。って思ってたら、本当にあの人掃除好きなんだよ。だって7時間もノンストップでやってるからさ、すげえなと思って。で、私はね、すごい声を大にしていた。掃除を、もし、ベアーズとか家事代行に頼んだら、10分1000円ぐらい取られるんじゃないの？だからあれ、7時間ぐらい掃除してたからね。7時間ってね、420分だ。だから多分、4万、4、5万ぐらいの価値あることなんだよ。なのにそいつさ、ビジネスホテルしか取って、いや、プリンスホテル取れって。タクシーで通っていただくみたいな。一休とかでさ、あれさ、もう振る舞えよみたいな。朝定食、どんだけケチなんだよとか思って。それ、本当にやってもらおうと思ったら、ベアーズとかだったら、多分独身男性の家に女性を派遣することって、ないと思うんだけど、まあ、女性を派遣するとしたら、女性二人で、時間を短く、1時間から、呼べるんだけど、1時間のところ女性2人で、30分でとかっていう、携帯になってくるけど、あれは2人で30分とかの無理だぜって思うぐらいな。その時に、なんかね、ちっこいティッシュ入れるやつが、ちょっと、今手元ここにはね、これ。これが出てきたんだよ。これ。もうなんか掃除してさ、隙間から出てきたからすげえ汚いんだけど、これ普通のティッシュの、これ何の、こう F っていうのはファミリアの F ね。ここの中にティッシュを入れて、もうこれ受験の後になんか幼稚園に持っていかせる時にこれだったと思うんだよ。中にハローキティ入ってるけど、これ受験の時ハローキティなんか中入れたら絶対ダメ。白いやつしか絶対ダメなんで、それ白いやつもね、売ってんの、ね、よ。ファミリアとかミキハウスとかで売ってるの、これティッシュが。3個でさ、結構な値段。で、このティッシュ入れとかもすごい高いから、なんでこのちっこいティッシュ。で、あとファミリアのやっぱり、このちっちゃい、これくらいのハンカチ。子供のポケットの中に入れるから、もうマジにこれくらいちっちゃいハンカチなんだけど、ただの白い布なんだけど、ただの白い布に F って書いてあるだけなのに、F かファミリアってこう、ちょっと、あれで書いてあるだけで、1500円くらいするんだよ。これも多分結構高いから、ちょ、洗ってメルカリとか出してみようかなって。でもさ、ちょ、考えたんだよね。メルカリやるような人が受験しねえわなって。その一個一個にこういうものに対してお金バケってないと受験なんかできないからさ、全部デパートでさ、一式さ、これだって一個だけ買うんじゃないんだよ、これもう。受験の塾に行く時の、多分4、なんか 5個ぐらい買ったんだけど、4個かな。いや、3個かな。いや、4個ぐらいは買ったと思う。なんか、こう、行くための、こうさ、なんでそんなに持ってたのか分かんない。買えとかなんかちょっとねバゲってないとできないからさ、これが出てきたので懐かしくてちょっと思い出したんだよね。で、あとなんかひたすらケチ、マジにちょっともう本当にケチすぎてツッコミどころ満載だったんだけど、でもひたすら掃除してる人の
あれを聞きながら自分が掃除するっていうさ、あ、そういうのもあるわみたいな。なんか一人で掃除するともうほんとなんか寂しくなっちゃうけど、掃除してる人の、掃除してるから画面とかあんま見ないんだけど、音を聞いてるだけで、あ、私だけじゃないみたいな感じで、それもなんか昨日かな、日曜日はすっげえ早く寝ちゃったんだよね。で、夜中の2時か3時ぐらいかなに起きて、もうそこから、なんか、ああ、もう寝るか、もう一回寝るって言っても寝れないし、どうしようって思って、もうなんかちょっと掃除でもすっかな、みたいな。ちょうどなんかこう考えた時に、まあでも一番最初にやったのは検証のバーコードで、誰も気持ちが乗らないんだよな。だから、バーコードを貼ってる時に、じゃあバーコードを貼ってる人のブツブツ言っている YouTube って必要かなってちょっと思って、それを作ろうかなって思ったんだけど、なんかこうひたすらさ、カルビー大好き、まあ、昨日やったんだよこれ、めっちゃ気がめいったよ。もうこれ4枚裏、まあ、まだこれごめんなさい、裏面がね、こうまだわかんないんで、こうオール3で勝負するか、ここにちょいちょい高得点を混ぜるかっていうのは、その、わかんないから、この先どう勝負していくかはわかんないから、とりあえず、もう16日で第1回締め切りになるんで、ここの、あれ見ると、その後のために、用意してんだよ、これ。毎年30枚ぐらいこれ、応募するわけだからね。だから結構私が、こう、各スーパーで10枚とかって言って、えって欲張りって思うかもしんないけど、10枚じゃ足りんのよ。今年もやってんのかお前って感じなんだけどさ、いや、ちょっと途中でどうなるかわかんないけど、まあまあ今のところ、第1回目はもう出しちゃったんで、第2回目ちょっと、3回目、4回目、どれくらいまでモチベーションが続くか、でも第1回目でもう選ばれなかったりとか、第2回目とかでちょっと、あ、これはもう今年は、私はオワコンなんだなって悟ったらもうやめちゃうかもしれないし、どうなるかわかんないけど、やっぱちょっとやるかなみたいな感じで、これを貼ってる、これがむちゃくちゃストレスなんだ、これ。これ貼ってる時の、なんか今日 BGM 的なやつで、これ、こうやって貼りながらさ、もうこれそれなのよ。でももうこのさ、結構苦戦してる後、わかります?これ。これ、まっすぐ貼りたいのに、まっすぐ貼れないとか、あとここじゃめくれちゃうとか、最後の仕上げでテープをピッて貼るときにまたこうしくじったりとかするあれ、もう、でもね、これ貼ってるときは鼻息すら許されない世界なんで、結構ね、厳しいよ。もう4個これを、こっちの面を貼るだけで、もうかなりストレスを感じるんで、これちょっとなんかな。で、片栗粉さんからいただいた、こう、なんかティッシュ。だから、これ、でかいよ。その、受験はこれだからさ。多分、幼稚園受験もこれ、小学校受験もこれだと思うの。それにすると、でかい。余力があった方がいいと思うのよ。いや、あれはなんでこれちっちゃいのなんだろうって。いや、だって子供のポッケがちっちゃいからっていうか、それに尽きるんですけどね。なんか思い出しちゃったな、秋になるとな。胃がキリキリしてくるよ。本当に。多分ね、受験やってる人の、でもコロナ禍でどうなったのかわかんないけど、ものすごい湯水のごとくお金取られる時期が9月だと思うんで、面接、あ、なんか直前、なんかこう、模擬面接とかさ、あと模擬試験とかさ、最終的に学校を決める、願書の出願の、願書の書き方講座とかさ、そういうあと面接の模擬面接とか、もうそのあたりで、もう最終コーナー回ってお金を踏んだくる時期なんで、あの、受験塾がね。これプチプチいるのかこれに。すごいプチプチ、あれ包んで、これすごい、あの、うちのちびすけが超喜びそうな。よく見つけるなって、どこで売ってんのこれ。すごいな。ぜひ、うずらを。いや、すごい。すごい。で、私さ、すっ
ごいハリネズミが好きで飼ったわけじゃなくて、ほんと思いつきで、なんかちょうどコロナで家から外出れなくて、でもツイッター始めたのは2020年からなんで、YouTube も2020年からなんだよ。で、なんだろう、もう自分の声とかも嫌だし、喋るとかっていうあれもなかったんで、昔はだこんな感じで仲話をしようっていう発想がなかったから、何をやったらいいんだろうと思って、で、ハリネズミをいきなり飼ったっていうさ、なんでハリネズミなのかもよくわかんないんだけど、なんか、マサユキがハリネズミみたいな男だなって思って、ハリネズミって、もうよくも知らないでだよ。飼ってから、飼いに行った時に、飼い方を聞きながら、もう手探り状態で、もう何にもわかんないからさ、もう、一式セットお任せで、小屋とか、あと、全部飼えるように、お迎えできるようにとか、保険も入って、ハニコモ保険とか、もう、どれだけ私が保険が好きか、自己保身の塊。で、保険料が、を節約するようになったら、ああ、もう、オワコンなんだなって。思うことにしてる感じ。別にその保険で得をしようって思ってるんじゃなくて、保険で自己保身をしてる、できるような生活を保てる方がいいかなと思って。保険料、むちゃくちゃ多分私なんか保険の窓口とか言ったら、むっちゃかもられそうな感じだと思うんですが、もうそれ、やめた方がいいですよとかさ。だってさ、弁護士保険も入ってるしさ、あと、健康品の保険も入ってるし、もちろん怪我とかも入ってるから、あとなんだろう、もう車とかも保険入ってるじゃん？でも車のね、保険はさ、マジにさ、あれもう最低なんだよ。使えば使うほどさ、等級が下がっていくっていう、上がっていくっていうかな、下がっていくっていうのかな。とか私ね、自動車の保険は常に二十歳よ。常に二十歳。若さをキープしてる感じ。だってもう、なんだろう。普通さ、いい歳になっていけば、保険料ってさ、3万円ぐらいだよって言われんだよ。もう、だって18歳から免許取ったとしても、もう大体みんな、同級生、もうベテランクラスの10年以上は乗ってるわけじゃん。もっとじゃん、乗ってるわけだから、一番の大ベテランの域に入ってるのに、保険料だけは常に二十歳ぐらい。もう嫌になってくれよ、もう本当に。いやそれなんで保険を使うかっていうと、別に死んでるわけじゃないし、相手を怪我させるとかそういう事故じゃなくて、単純に自爆してるとか、相手の車にぶつけちまいましたとか、ガードレールにぶつかりましたとか、ガードレールを弁償しなきゃいけないとか、そういうので使ってる保険なんで、別にまあ、相手を傷つけてないだけ、まだマシかなって思う。だって私、ゴールド免許なんで一応。だからそういう事故なんだよ。ほんと、ガードレール、相手はガードレールみたいな。で、だから別にその怒られることはないけど、弁償しなきゃいけない。で、ガードレールとか、ちょっと車でぶつけたりとかすると己の車もお金を取られるし、かつガードレールむちゃくちゃ高いから40万ぐらい取られたりとかするから、でそれで保険のお世話になると保険料が上がる。で外資系の保険とかだと2回連続で事故とかすると1年間に2回くらい事故するともう来年の更新とかできませんとか言われて、ものすごいなんか疎外感、何のための保険なんだよって思うんですが、私悪気があってやってるわけじゃないのにさ、何なんだよって思うんですよ。でもこう追い出されても、どっかでまず高額お金を払えばなんとか引き受けてくれる保険もあるっていう。だって保険ある人ってさ、事故するから保険あるわけじゃん。だけどさ、ソニー損保とかもそうだけどさ、事故してない人は、無事故割引とかして、無事故の人はさ、保険会社もビジネスだから、しょうがないんでしょうけれども、もうちょっと心に寄り添ってくれよっていうところはちょっと思うことかな。
で、特に今日は、これすごい縫製が、これ作れる人すごいね、これ。こういうのミシンで作りたい。私、料理は多分自分で才能あるなって思うんだけど、これなんかね、ミシンの才能がないんだよ。ミシンがダメ。絶対無理。買わされたこともあるんだよ。憧れてさ、ミシン屋さんをさ、こうぼーっと見てたら、まあでも、口のうまいおばちゃんがさ、ミシン屋の、おばちゃんだったりとかすんじゃん。で、ぼーっと見てると、中入ってきなさいよ、みたいに言われて、で、中入ってたら、もう帰りにも買わされてるっていうね。私、ノーと言えない人だからさ、もうだから人間と付き合いたくないんだよ、あんまり。断れないから。嫌なんだよ。すごっ。これ、ちびすけが超よ、これちょっと今、帰ってきたんで渡そう。ナッチョ。あ、ナッチョって呼んじゃダメか。これ、カタクリンさんから。いただきました。これ。これ良くない?これ。可愛くない?肩こりに連れてきて、せっかくなんで、性格のいいうずらの肩こりんを紹介したいと思います。もうかれこれ一人で喋るのも限界があるんで、もうだから昨日ちょっとねバーコード貼りとかをしたんだけど、あびっくりした、今ちょっと肩こりんカタクリンです。どうやらうずらにも顔があるらしくて、これがうずもです。これがカタクリン、これがうずも、これカタクリン、カタクリンは一番でかいで、カタクリンとうずもはむちゃくちゃ仲良しで性格がいい。このね、2羽だけは一緒に暮らしてる。喧嘩することもなく、頭にもハゲがなく、性格のいい2人。むちゃくちゃ性格いいな、カタクリンはな。むっちゃ性格がいいんだよ、カタクリンって。優しいの。なんか、うずらもね、性格がある。取り格っていうのかな?むっちゃ取り格があって、むっちゃカタクリンに性格いいの。カタクリンと、渦も。あ、ちょっとか。怖。母ちゃんお母さん、カタクリン、お母さん、お前の名付け親だぞ。母さん、見てますか?カタクリンです。毎日、卵を産んでます。カタクリンです。ちょ、うずもです。カタクリンです。ち、うずらです。この羽が可愛くない?これ。ハリネズミ減少生活なんだけど、うずらを飼っているっていうさ。いやなんかね、うずらの方がハリネズミよりもフレンドリーなんだよ。むちゃくちゃアグレッシブで、ものすごいもう構ってみたいな。でなんかね、今日餌が入ってなかったらしくて、2羽の餌が入ってなかったのが、はーちゃんと誰だっけ、うずちょんまげだ、ちょんまげが餌が入ってなくて、なんか私が通るたびにカッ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 大アピールしてるから、なんだろう、この二人は私のことが大好きなのかみたいな感じで、なんだって言って見たら餌がなくて、うずらとかもね、餌がないだけでね、すごいなんかちゃんと教えてくるからね、この物申せないうずらが超なんか賢いよ。って。ご飯がないよーと。くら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 。ないよ。このね、
カタクリンとウズモはメスなので、おそらくね、むっちゃお腹が空くと思うね。ちょうど今いい時期なんじゃないですか。20代っていう感じのウズラの成長がむっちゃ早いんで。おお、かわいい、かわいい。ちょうど今ね、一番いい時期ですよ。で、ウズラの世界も、なんかかわいそうで、卵をね、1年間は、ほぼ365日あるうちに、まあ、300日ぐらいかな、産み続けられるんだけど、だんだん1年以上、年取っていくと、卵を産む、日数が少なくなっていくんで、そうすると、まあ、うずらってね、むっちゃご飯食べるんだよ、うずら。餌代がすごいかかる。それに、加えてですね、この円高で、ガソリン代とかが高騰してですね、燃料費が高くなると。そしてベルトコンベヤーとか使ったりとかする、その油代がかかるってね、聞きましたよ。それで、卵の価格が据え置きになってて、もう、卵って全然値上がりしないもんね。うずらの卵って、こちらの方で100円ぐらいで売ってんだよ。10個で。うん、普通にうずらの卵だよ。うちのこの子たちが産んでいる卵と。で、うずらの卵だから、そこまで味の違いが。てか私、うずらの卵ね、基本的に食べれないんで、なんだろう、鶏の卵は食べるんだけど、うずらの卵が、なんかちょっと食べれないんだよな、ただ単に食わず嫌いとかかもしれない。母さん食べてよとか言われちゃったんだけどさ、いやなんか、ね、一生懸命産んでるさ、この子たちの卵食べれないよ。だってさ、ちょっと、いやなんかもしインコとか飼ってる人がいたらさ、じゃインコ卵産みましたって言ったら卵食べれますかって。いや、うずらはさ、鶏と同じ感じで卵産んだら食べろよって思うかもしれないんだけど、かわいそうで食べれない。ちょっと、お前黙っとけって感じ。このカタクリンとウズモ。もう超仲良しの、なんだろうこの性格のいいさ、二人には。この子たち二人ともで仲いいんだよ。喧嘩することなく。兄弟として、10個の卵のうち9羽生まれて、1羽が途中で亡くなって、で、卵産み始めてから亡くなったのが1羽で、7羽兄弟がいて、7人兄弟なんだけど、7人のうちの2人がオス。まあ、あいつらも独自にスケベ路線を走ってるんで、どうにもならないオスウズラなんだけど、オスはもうダメ。もうオス同士だとね、オス同士だともつついて、ホモみたいな感じになるから、めっちゃこうやってるの平和で、うるさくなくて。オスとメスの生まれる確率って2分の1だからさ、わかんないんだよね。で、うちも今回は、なんかメス率が高かったんで、よかったけど、今、だから何9羽生まれて2羽亡くなって、7羽のうちの5羽がメス。で、もともといた、ウズミ、女子高生ウズラとか言って連れてきたウズラがいるんで、6羽メスがいるんですけど、メスでもね、喧嘩したりとかするんで、つつき合ったりとか。あとなんか、一人でいたいっていうウズラもいるんで、もう性格っていうか、ウズ格っていうのがあって、この2羽はね、仲良し。ものすごい性格が優しい。これどっちがカタクリンだっけ？私にはね、顔の判別はね、あんまりよくわかんないんだけど、うちのチビスケは顔の判別がわかるの。クリン。うん。これがクリン。これがクリン。違いわかるこれ。で、インスタとかにうずらをアップして、で、なんか知んないけど、バズってるのはちょんまげだよね。うん。ちょんまげがバズってるんだけど、ちょんまげは美うずらなんだって、美しいうずら。なんかコメントをもらって、そうなのって、顔違うって。はーちゃんはハゲてるからさ、わかるんだよ。頭がハゲてるか、はーちゃんって言ってるくらいだからさ、
あ、ハゲてんなとか。まず性格的にもね、はーちゃんはね、まあなんかみんなあんま好きじゃないから攻撃していくんで、こう、たまに全員メスだけを出して遊ばせたり交流会をするんだけど、はーちゃんは割と攻撃するんだよ。あと、竜はね、もう口でガラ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 言ってるのが竜で、荒くれてるのが竜で、あとは、ちょんまげはね、顔が美しいのって。で、うずみはなんかね、すごいなんかあの、一人になりたいうずらみたいな感じで、つるまないんだよ。は、こう、うずらを全員出してるのに、出してるのに、あっちに一人だけいるうずらがみ、うずみ。だったりとか、なんか、つるみたくないうずらもいたりとか。でも、カタクリンとうずまは仲良し。なんかあんだよ、うずらの世界でも。だからね、こういうなんかこう、取り囲を無視して、もう、グループに組まされちゃうからさ、10人ぐらいの、10人くらいかな。ゲージみたいなところに10羽ぐらい入ってて、その中で、ごく稀に、オスも混じっちゃうっていうさ、悲劇が生まれるんだよ。オスが混じってたら、もうそのオスもハーレム状態でさ、もうあいつら卵産まないでやりまくるっていう。だから、スーパーの、こう、有精卵というか、無精卵っていう感じで売ってても、ある程度確率はすっごい低いけど、それはうずら農家さんがさ、有精卵ですって言って売ってる卵と、スーパーで買ってくる、え、これ有精卵のつもりないんですけどみたいな卵では孵化率が全然違うっていう感じなんだけど、すごいね、かわいい。ウズラはどうやって飼ったらいいのとかって聞かれたことあるんですが、ウズラは基本的に自分で孵化させて育てるしかないと思う。だって、もしこれを生体販売、私生体販売してるとこ知らないもん。うずらの、ペットショップとかでさ。で、じゃあうずらの価格っていくらくらいなんですかって思った時に、そんなにすごい高い値段し取れないと思うんで、なんとかインコとかそういうさ、70万のインコがいる中で、すんごい餌食べる割に、数千円ぐらいだと思うんで、多分ね、3000円もしないと思うんだよね、買うとしたうずら。うん、でも、うずらは何を食べるのかとかも、全然知られてない、謎の鳥って、マツコの、かりそめなんとかっていうのでやってたぐらいなんで、私も知らなかった。なんか、米ぬかみたいなやつを食べてる。うちはその、もう、うずら農家さんから餌を買って、で、これなんかペットショップで買ってきたうずらの餌だと、なんかこう卵をさ、食べるわけじゃん。食べるのにさ、もしそこの餌に何かが入ってたら、ちょっと、あ、で、くちばしの色が違うな。カタクリンとうずも。わ、うんこ踏んでる。ちょっと、この人うんこ踏んでます。ちょっとここ、足洗ってきて、これ。今、卵屋さんに足を。ちょっと、これ足洗ってきて、足。汚い。これ誰これ。これ誰、うずむ。かたくり。かたくりんちゃん。お母さんに、バイバイって。バイバイ。母ちゃん。バイバイ。母ちゃん。バイバイ。かたくりんは幸せに暮らしてますよ。カタクリン、カタクリン、クリン、クリン、よし、よし。カタクリン。おお、飛んだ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 。バカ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 。そりゃすげえ飛ぶね。何メートルこれ。5メートルぐらい。飛んだ、飛んだ、飛んだ、今。ウズマは、あ、そうか、ウズリンピックだから、能力が高いのか、ウズマは。運動能力が。結局私この動画は何が言いたいのかよくわかんないですけど、月曜日はね、だいたいなんか当選品は届いてないよ。多分今モチベーションがむちゃくちゃ下がってるんで、
検証の、とりあえずもうちょっとスーパーでお金使う系の検証じゃなくて、バーコードを整理して、キリンビバドリームとかさ、あとカルビー大収穫祭とか、あとおかめ納豆おかめ豆腐のキャンペーンとかも始まって、ハガキを見つけたので、ちょその系にちょっとお金かけないでちょっと応募しようかなと思いました。ということでですね、本日またなんか飛んでる、本日はですね、片栗子さんの、贈り物の開封と、あと片栗のご紹介と、あとはまあおせち、の話、からあとはぼちぼちなんかの思いついた時に話したいと思います。検証やってる時に閉めろやって、いや検証やってる時にさ、誰かがなんか喋ってるやつ、しかもなんかすんごい重要なさ、勉強になるような内容とかだと、ものすごいなんか聞き耳立てて聞かなきゃいけないじゃん。私のこれはさ、聞いても聞かなくてもどうでもいい話なんで、しかも2倍速で聞けばちょうどいい感じで30分ぐらいで終わるのよ。1時間を心がけて喋ってるんで、30分でね、2倍速で聞けば30分で終わるんで、1日こう1回30分、検証のバーコード貼ろうっていうさ、で結構時間かかるんだよ。本当に。ショートスリーパーとかそんなこと言ってらんない、マジに。マジにこれ、気力もね、カルビ大収穫祭なんてね、気力も、足洗ってきてもらった、足洗ってきてもらったよ。これはうずもだよ。あー、でも全然汚ね、足。うんこ踏むから汚いんだよ、ベズラは。足が。ちょ、あなた。今年のうちね、ペット飼ってるんで、うちペット飼ってるんで、うずらはね、餌置きっぱなしでとか無理なんで、多分水を替えなきゃいけないとかがあるんで、ちょっと旅行とかはね、ちょっと無理だな。あー、これ何、爪ちょっと荒れちゃってんの、うずもは。あんま無理して取るとね、痛いからね。ちょっともね、これまた、ああ、取れた、綺麗に。うん。うずらの足にも肉球がついてた。これちょっとね、水でふやかして、このカチカチって、うんこがカチカチだから。綺麗にね、足を綺麗にしないと。餌もすぐなくなっちゃうんで、こちらの、どうしてここ怪我してる？怪我してる、ここ大丈夫かな？こういう肉球っていうのかな？ちょっと普通の鳥よりもこの足の歩く方が多いんだよ、うずらは。飛ぶよりも、でも一応渡り鳥なんで飛べることは飛べるけど、あんま飛びたくないんだよね。結構なんかこの肉球をちょっとこう揉んであげると、いい、気持ちいい。痛い、ここツボ、どう、固め閉じて、よし、ここ羽乾くまでさ、羽乾くまでちょっと暖かくしてよね。ね。暖かくしてよね。毛布の中に入ってるからね、暖かくなる。撫でるポイントも、なんかね、この辺が好きな、この辺が好きっていう子もいれば、ここら辺の、この、ここが好きっていう子もいたりとか、あと断然的にね、ここ自分で描けないと思うのね。あと、てか人間もそうだけど、頭撫でられるのって気持ちがいいんじゃないかなって思うから、頭を
慣れて誰の結構かけって言ってるのオス。卵も産まないしね、うるさいしね。あの、はい、よし、よし、あ、ちなみにこれはウズモです。ということで本日は、まあなんだろう、もうそういうことです。うずらを構っているともうそれだけでなんかこうずっとうずら、これ一匹ずつに向き合ったらさ、もう何時間でもこうやって撫でてあげたりとか、うずら相手になんかこうここがいいのかとかしてやってやってられるから、だからうずらが一番なんか究極に喜ぶポイントどこだろうとか、ここうずらがねこう、こう目を閉じて、目を閉じて、はい、こういう気持ち、こう気持ち、あ、うーってやるのはそこじゃないってことか、ここ、ここ、ここ、なんか気持ちいい。これさ、究極のうずらマッサージっていうのを、こう、うずらのためのストレス、うん、さ、この子たちはね今ね1年目でまだ生まれてから半年、5ヶ月かぐらいだから、まだ卵毎日産んであれなんだけど、この子たちの同期の卵から帰った子たちは、1年間の勤務を経てオードブルが食べ物にされたりとか、あとはなんか、うん、餌ワニとかさ、それの餌になったりとかするから、結構うずらのねうず性っていうかの人生はね、いろいろ過酷だったりとかします。もともと卵を食べるっていうスタンスだから、この子たちの卵を、殻をね、あ、この子たちが、うん、孵化させなければ生まれてなかった命だったりとかもするんで、でも全部育てちゃったらさ、大変なことになるから、な、卵から選ばれてね、生まれてな、なおかつ生きてるってところかな。すごい偶然なんだよな。カタクリがついて、なんかじーっと。カタクリのとこ行く？クリのとこ行く？お友達のクリのとこ行く？行く？クリのとこ行く？え？おお。ピッ。ということでございました。ご視聴ありがとうございました。